コカトリス照り焼き月見バーガーだよ。輪切りにした玉ねぎは両面焼き目がつくまでしっかり焼く。コカトリスの肉を皮目の方から焼く。余分な油を拭き取る。照り焼きのタレを少しだけ煮立たせ、肉に絡めてテリッとさせたらメインの出来上がりだ。パンの上にレタス、照り焼き、チェダーチーズ、玉ねぎ、トマト、目玉焼きを乗せていって、最後にはいどうぞ。